1949年、中国で乗客300人を乗せた列車が突然消えました。最後に確認されたのは湖南省の小さな駅。そこから先誰も見ていない。村人は走行音だけは聞いたと証言。でも列車の姿はない。この事件、政府の記録からも完全に消されたのです。謎の失踪列車。これは歴史から抹消された列車失踪事件。真相は未だ闇の中。フル解説は本編で。